そうそうやべえな。うわ聞いた通り話聞いた通りだね。ちょっと不気味だねちょっと気味悪いよね。何も確かにね。でかこのタイヤトラックだろ。超ボロボロじゃんこれ。ここはねだいぶ前から早いけどね。これは何十年も経ってるな。すげえねこの冷蔵庫の数